どうもー、こんちゃー。先日ですね、腕時計のある人生チャンネルさんが有名時計ブランド21社の日本価格は割高か割安かっていう動画を出していまして、どんな内容かというとですね、いろんなブランドの代表的なモデルの日本の定価と海外の定価を比較して、どのブランドの時計が割安かを調べるっていうものでして、この企画面白いなと思って見ていたんですが、私もこういうのやりたいと思っちゃいましてね、ストロングスタイルでパクっていこうと思いますで、同じことするとやばいので、ちょっとだけテイストを変えまして、どうしたかというとですね、ある一つのモデルを選んで、そのモデルがどの国で一番安く買えるのか調べるというものです。はい、どうですか？当たらずしも遠からず的な企画ですよねってことで調べてみました。で、どのモデルにしようかと悩んだんですが、好きなのがいいだろうってことで、ジャガールクルトのレベルストトリビュートスモールセコンド、これにしました。せっかくこういう機会なので、ちょっとでもレベルソの人気向上に寄与できたらと思っております。はい。でですね、調査対象が決まったので、早速調査開始ということで、全部で40の国と地域におけるレベルソの価格を調べてまいりました。それでどうやって値段を調べたのかというとですね、世界各国のジャガールクルトのフリー店の方に行って、すみません、レベルソトリビュートっておいくらですかって聞いて回りました。いやー、さすがに大変でしたね、全世界回るのはいや、お前嘘だろっていう疑り深い方がいらっしゃるんじゃないかと思ったので、まあ証拠じゃないですけど、お店の前で写真を撮ってきまして、こんな感じですね。なので、まあ全世界回っちゃってるんすよねそれでですね、結果を発表する前に最も安く買えるのはどこなのか軽く予想をしていきたいんですが、まあよく言われるのが日本が安いぞってことですよね。円安に触れすぎてますから、そのあたりの影響がどうなのかっていうのは気になりますね。あと、それからやっぱりスイスの時計なので、さすがにスイスで買うのが一番安いのではなかろうかとも思いますね。スイスメイドのパワーというものを感じたいと思います。はい。という予想なんですが、実際どうなんでしょうかというところで、それでは調査結果を発表したいと思います。はい、ドドンと。結果はこんな感じですね。なんと我が祖国日本がですね、最も安かったという結果となりました。これはまあよく言われていることなので、割と予想通りと思われた方も多いのではないでしょうか。そしてその次はマレーシア、そしてマカオと続きますね。で、気になるところで言うと、まずはスイスは12位ということになりまして、日本が154万円のところ約174万円で、だいたい20万円くらい日本の方が安いんですよね。それからアメリカはというと9位で約169万円ですね。それで逆に一番高いところはどこなんだいってことなんですけど、ハンガリーでしたね。その額なんと約206万円。日本との価格差が約52万円。いや、えぐいって。多分この動画をご覧の皆さんは非常に鋭い方々なので、この結果に懐疑的なのではないかと思うんですよね。お前さん、その結果は本当に妥当かいと。なのでさっさと言いますけど、この並びっていうのは日本でいうところの消費税、いわゆる付加価値税の税率とかなり相関しているんですよね。で、結局税率次第じゃねえかっていう感じもしますが、そこのところを確認していきたいと思います。ということで、外務省が諸外国の付加価値税をまとめたものを公表していまして、それをもとに税率が載っていた32カ国の付加価値税の税率とレベルソの低下をグラフにしてみました。その結果がこちらです。当たり前っちゃ当たり前なんですが、相関は強くなっていまして、特に税率が高いところはかなり強い相関がありまして、ほぼ直線に載っていますね。一方で税率が低いところは少しばらけているという感じでしょうか。そして我が日本はというと、ここになるんですけど、ご覧いただいてお分かりだとは思いますが、回帰直線のかなり下行ってるんですよね。さらにこの回帰直線の式に税率 10% を当てはめてみますと、だいたい171万円になりまして、実際の価格と約17万円も差が出まして、それと比較するとだいぶ安いことが分かりますよね。
ということで諸々のデータを使って検証してみましたが、圧倒的に日本の定価が安いっていうことが分かりましたね。だから皆さん最近ですね、時計の値上げを嘆く声がわんさか聞かれますけれども、我々は時計を買うにあたって世界で一番恵まれた環境にあるということなんですね。だからもう時計が高いとか言ってられないですね。はい。ちなみになんですけど、レベルソの価格が総額表示かどうかとか、時計にかかる税率が合っているかとか、その辺のことはちゃんと調べていなくてですね、ちょっとガバガバ感があるのはご勘弁願いたいところなんですが、とはいえ日本の価格に関しては税込みになっているので、最も安いというのは間違いないかなと思います。はい。しかしちょっと気になることがあってですね、それが今の日本の価格って他の国と比べて安すぎやしないかということなんですけれども、つまりですね、ここから 10% くらい価格改定があったとしても全然おかしくない価格だと思うんですよね。また値上げかいっていう恐怖があるんですけれども、今の為替レート想定でいくとまだ値上げの余地はあるように感じますね。はい。とここまではレベルソの価格の比較をしてきましたけれども、実はもう一つ気になることがあってですね、いろいろな国の定価がいくらかは分かりましたけど、実質的な価格といえばいいか分かりませんが、それがどうなのかということですね。それが気になるんですけれども、実質的な価格ってどういうことかというと、時計の価格が同じでも収入が多い方が実質的に買いやすいじゃないですか。つまり各国の定価と収入の比較をやってみたいと思ったんですよね。もう少し具体的に言うと、諸外国の方々は一体給料何ヶ月分でレベルソが買えるのかということですね。これを比較してみたいんですが、OECD が各国の平均賃金の値を公表していますので、レベルソの定価を平均賃金で割って何ヶ月分の給料で買えるのかっていうのを調べてみました。ちなみにですね、税金に関しては考慮していないので、その辺のガバガバさ具合はこれまたご勘定願いたいんですね。それでその結果がこれなんですが、我が日本はというとですね、レベルソは 4.13 ヶ月分の給料だってことになっておりまして、27カ国中16番目と、下から数えた方が早いような順位なんですね。そして1位はどこだったかというと、スイスで 1.65 ヶ月、その次がアメリカで 1.99 ヶ月という感じで、逆に27位はというとハンガリーでなんと 13.3 ヶ月分ですね。これはなかなかですね。1年間の稼ぎを全てつぎ込んでもまだ買えないというのは結構辛いと思いますね。いやー、しかしスイスとかアメリカと日本を比べちゃうと非常に悲しい気持ちになってしまいますね。なんかスイスとかアメリカの方にとっては割と気軽に、気軽っていうほどではないにしろ、かなり買いやすい価格なんじゃないかと思ってしまいますね。それでこの結果をもうちょっと感覚的に分かりやすくしようと思いまして、これをですね、日本の収入だったらっていう風に置き換えてみました。そうするとスイスにおけるレベルソは62万円くらい、アメリカにおけるレベルソは74万円くらいで買えるっていう感覚ですね。このモデルが登場したのが6年前の2018年だったと思うんですが、当時の価格が97万円くらいだったので、それと比べても買いやすいですよね。時計が値上がりしまくって感覚がバグり散らかしているので、このくらいだったらめちゃくちゃ手頃に感じますよね。だから時計が高くなったっていうよりも、失われた30年の間に日本の給与が全然上がっていない、特にここ数年物価の上昇に給与の上昇が伴っていないところが多いっていうのが問題なんでしょうね。時計の価格調査と言いつつ、日本経済の立ち位置、そして国際競争力の低下みたいなところを浮き彫りにしてしまいました。これも社会派 VTuber たるゆえんなのかもしれませんね。はい、というわけでレベルソはどの国で一番安く買えるのかという調査をしてみましたけれども、いかがだったでしょうか。結論としては価格的には日本が一番安く買える国ということだったんですが、そうは言っても給与のことを踏まえるとなかなか買える価格ではないかなといったところでしょうか。参考になったかどうかは微妙ですが、世界で一番安いということで気持ちを切り替えていきたいと思います。それでは今日はこの辺で。みんなあったかくして寝ろよ。
いやー、今回動画を作るにあたっていろいろ調べましてね、自由研究みたいな内容だったんで、学生気分でやってしまいましたね。まあ自分で言うのもなんですが、正直爪の甘いところもちょいちょい見られたんじゃないかと思います。そこのところは緩くやっているので勘弁願いたいというところで許してください。いやしかしスイスの給料えぐいですね。平均の額が余裕で1000万円超えるっていうのがとんでもない状態だと思いますが、一瞬私もスイスに移住しようかと思いましたけれどもしかしですね、一方でその分物価もえげつないことになっているので、どっちがいいのかみたいなところはありますよね。でも時計が買いやすいっていうのは正直羨ましいので、つまり何が言いたいかというと、我々も時計の値上げ以上に収入を増やしていくしかねえってことですね。さて、明日も仕事頑張りますか。それでは。